つまり、それじゃ。ああ、ディスチャージ。
行こうか。キリト君、西の峡谷へもう一度行こう。これでいいんだ。救世主様、プリン食べますか？今はいらない。ずっといらないですね。私のプリン嫌いになりましたか？いや、気分ではないだけだ。救世主様、こちらに来て私の新たな剣術を見てください。しばらく待っていてくれ。さすがはオルティナノス家の誇りを受け継ぎしメディナ様、冒険者たちを統率しておられる。それが救世主の義務なのであれば、そうするのみだ。何かおかしなことでもしたか？いえ、あなたは本当に五代目当主によく似ておられる。そう思ったのですよ。以前から気になっているのだが。何がでしょう？お前はなぜ五代目当主のことまでを知っている？オルティナノス家の家系図や代々の記録を私は読み漁ってきた。だが当時の記録だけはほとんど残っていない。女性であった。ただそれだけで、詳細な家系図すらないのだ。私は古くよりオルティナノス家に仕えてきた。そして何故最高司祭様があなた方を排斥したのかを知っている。故に秘密裏にされてきた情報も私だけが知っている。一族であるあなたよりもね。では教えてほしい。彼女とは一体？いずれ最高司祭様が目覚めた暁にはお教えいたしましょう。だがそれもあと少し。着実に最高司祭様の蘇生に必要な生命力は満ちてきています。さすがは強く正しく誇りを失わないオルテナノスケのご当主様ですね。要件は？失礼、前置きが長くなりましたね。あなた様とご相談したいことがありますので、少し外に出ていただけませんか？承知した。おう、ジョーちゃんにキリト。おじさま？ベルクーリさん、どうしたんだ？西帝国の近衛兵から緊急の連絡が入った。この近くにある貴族の資料地で魔獣が大量発生してるとな。お前さんたちにその旨を伝えるためには飛竜が最も早いっつうわけでここへ来たのよ。一刻も早く峡谷に向かってほしいってことはあるが、人命がかかってるんでな。それほどまずい相手なのか？ああ、話によると尋常な量じゃねえってことだ。俺もお前らに加勢するぜ。おじさまが共に来てくださるとは心強いです。急いで現場に向かいましょう。ああ、みんな行くぞ。